今年もケーキ予約する？はい、もちろん。店長の言葉に、私は危機とした声で答えた。だってこの店のケーキほど絶品なものはないから。私の名前は本庄あずさ。大学は卒業したものの、就職活動に失敗してしまい、今は実家に住みながらフリーターをしている。でも、アルバイトの掛け持ちをしているおかげで、手取りの月収はなんとか20万ほどある。そのため家にもお金を入れることができていた。私を大学まで出してくれた母は、一人で昼も夜も働いて、ここまで育ててくれて、これ以上苦労をかけたくはない。本当はちゃんと就職できればいいのだけれど、今の世の中、それほど簡単にはいかないところが悩みの種だ。わあ、もうクリスマスツリーが出てる。私はクリスマスの時期になると、自分が勤めているケーキ屋もみの木で、毎年ケーキを買っていた。ここのケーキは絶品で、アルバイトを始めた大学時代から、毎年クリスマスには予約をしているほど、常連さんたちからも人気だった。そんなある日、店長からこんな相談を持ちかけられた。ケーキを配りたいんですか？ああ、俺の家のそばに子供食堂があってさ、近所の子供たちがよく利用しているんだけど、どうもそのうちの何人かの子たちが、クリスマスにケーキを家で食べられないって言ってるみたいなんだ。だから食堂にケーキを差し入れたらどうだろうと思うんだが。いい案ですね。きっと喜ぶと思いますよ。でもそうなると人手が足りないですよね。そこなんだよ。ただでさえクリスマスは店自体も人手が足りなくなってしまうし、子供食堂にもたくさん子供たちはやってくるだろうから、大量のケーキを用意する必要があるだろう？どうしたらいいものか。頭をかく店長を見て、あることを思い出した。確か、施設の子供たちにケーキを食べさせたいと、寄付を募っている団体があったような気がする。子供食堂の子供たちのために、誰かがケーキをうちで注文してくれれば、売り上げが確保できるし、子供たちも喜ぶ。でもそんな都合よく他人のためにケーキを買ってくれる人がいるとは思えないが、善意を当てにするのも時にはいいのかもしれない。提案なんですけど、クラウドファンディングでケーキの材料費なんかを工面できるように呼びかけてみたらいいんじゃないでしょうか。参加してくれる人もそれなりにいると思います。クラウドファンディングとは、インターネットを活用して、自分が立ち上げたプロジェクトに賛同してくれた人から資金を調達することだ。なるほど。それいいな。でもうちだけだと知名度もいまいちだし、賛同する人が集まるかどうか。町のケーキ屋さんたちに今回の試みを相談してみたらどうですか？いい宣伝にもなるし、慈善事業も行えます。きっと賛同してくれるケーキ屋さんもいますよ。するとそれを聞いた店長が、とんでもないことを言い出したのだ。じゃあ本庄さんが子供たちのサンタになってくれるかな？予算はこっちで用意するから、ケーキ屋さんの説得とか、クラウドファンディングの準備を頼むよ。え？私がですか？ああ、頼む。店長は手を合わせて白い歯を見せてくる。でも、私に務まるかどうか。何事も経験は必要だよ。君にとってもいいチャンスになるかもしれない。チャンスって。不安な気持ちはあるが、それでも店長の提案だし、断る理由も特にない。何より私自身、この試みに強い興味があったのだ。じゃあその代わりに、ちゃんと特別ボーナスは出してくださいね。出ないと他の仕事にも支障が出る恐れがあるし、そうなったら収入も減ってしまいますから。
それをカバーできるだけのボーナスをお願いしますね。そこはちゃんと考えとく。検討しておくから。まずはクラウドファンディングをどうするかとか、明日までにアイデアをまとめてくれないかな。明日までですか？店長の言葉にぎょっとする。明日まではさすがに急すぎるんじゃ。お願いするよ。明日までに大まかなアイデアを形にしてね。にっこりと笑う店長に、引きつった笑みを返すことしかできなかった。家に帰ってから早速、店長に言われた通りにアイデアを考えることに。いろいろ資料を見ながら、小1時間格闘していた。そうは言っても、まずは協賛する店をどう集めるかよね。それから集まってくれたケーキ屋さんの意見もまとめなくちゃいけないし。結構大変だな。急ピッチで準備始めないと間に合わないかも。店長が明日までに意見をまとめてこいと言った理由がやっとわかり、急いで参加してほしい町のケーキ屋さんをピックアップした。そしてその店に順番に連絡を取り、意見をまとめた上で臨むことに決めたのだった。これで店長納得してくれるかな？私の意見がきちんとまとまっていなければ、この企画自体もすべてダメになってしまう。よし、頑張らないと。頬を軽く叩いて自分を鼓舞し、アイデアをまとめる作業に再び入ったのだった。次の日早速、アイデアを見せると、店長は笑顔で言った。いいんじゃないか？じゃあ早速だけど、店が暇な時に協賛依頼の連絡をしてくれると助かる。ありがとうございます。まとめたアイデアは無事に採用され、そしてその日のうちに目当てのケーキ屋さんに連絡を取った。その半分ほどのお店からクラウドファンディングに参加したいとの申し出をもらうことができた。これだったら順調にいきそうですね。そうだな。あとはクラウドファンディングで資金が集まればいいんだけど。それなんですけど、資金援助してくれた一般の方への返礼品はやっぱりケーキになりますよね。そうだね。今年のクリスマスは例年よりも3倍ぐらい忙しくなりそうだけど、頑張るしかないか。店長の言葉に私もがぜんやる気が出る。まだ不安もあるけど、みんなで力を合わせればきっとうまくいくだろう。そんなことを考えていた矢先、不思議なメールが突然届いた。何これ？そのメールにこんなことが書かれていたのだ。ケーキ屋さんへ。このメールはお友達の携帯を借りて送っています。サンタさんにケーキをお母さんに届けてくれるようお願いしています。お店からもサンタさんにお願いしてほしいです。よろしくお願いします。田中あかり。どういうこと？ケーキをサンタさんに頼んでほしいって。それにあかりちゃんって一体誰なのかしら？突然届いたそのメールに首をかしげた。このメールに返信すれば、あかりちゃんが何者で、何が目的でうちの店のケーキをサンタさんにお願いしているのかもきっとわかるはずだ。早速私は彼女にメールを返してみた。はじめまして。もみの木で働いているスタッフの本庄です。本日はご連絡をありがとうございました。どのような理由でサンタさんにケーキを頼みたいのでしょうか？お母さんにプレゼントをしたいからですか？すると翌日、こんな内容が返ってきた。お母さんはもみの木のケーキが大好きですが、何年も食べていません。お父さんはいないので頼めません。だからプレゼントをして喜んでもらいたいんです。お願いします。お母さんにプレゼントか。自分一人では判断できないため、店長に相談することにした。店長もメールを見て、
悩ましい表情をした。これってどうすればいいですかね？この子のメールアドレスがわかっていても、友達の携帯のなんでしょ？連絡取りづらいなぁ。この子がクリスマスに取りに来てくれるなら、用意できると思うけど。多分サンタさんがケーキを持ってきてくれると、この子思ってますよ。そうだよなぁ。せめてどこの家の子だかわかれば、届けることもできるんだけどね。届いたメールを見て、私と店長は首をかしげる。彼女からの頼みを聞くとして、どうやってケーキを届けてあげるべきかが難しいところだった。この子の家って母子家庭なのかな？この内容だとそうみたいですね。ちょっと子供食堂に同じ名前の子がいないか聞いてみることにするよ。いればその時に渡すことができるしさ。ありがとうございます。思わずお礼を言うと、店長が苦笑した。俺たちはクリスマスにケーキを食べられない子供たちに届けたいんだ。力が及ばないせいで子供食堂の子供たちにしか届けられないけどね。できればもっとたくさんの子供たちに食べてもらいたいな。子供たちに何かをしてやりたいって店長の思いはとても尊いものだと思いますよ。なかなかクリスマスの忙しい時期に思い立ってできることじゃありません。私もうちが貧乏で自分が働けるまで自由にケーキなんて買えませんでしたから。本庄くん、わかった。この子のこと探してみよう。私は試しに会えないかメールを送ってみます。案外こっちが持ちかければ来てくれるかもしれません。そうだな。店長に笑顔を向け、あかりちゃんに返事を送った。そして数日後、一人の女の子が店を訪れていた。田中あかりです。あかりちゃん、いらっしゃい。来てくれてありがとうね。なんとあかりちゃんはメールの返事に答え、もみの木にやってきてくれたのだ。笑みを向けると彼女は恥ずかしそうに微笑んだ。よろしくお願いします。そして少しもじもじしながら、ぺこりと頭を下げたのだった。こちらこそよろしくね。メールにも書いたけど、ちゃんとお母さんの許可はもらっているの？私の言葉に彼女は声を潜めて打ち明ける。はい、もらってます。サンタさんのことは秘密ですけど。私があかりちゃんに送った提案はこうだ。サンタさんに頼んでクリスマスケーキを届けることはできる。ただクリスマス時期は何かと忙しいため、お手伝いをしてほしいと彼女には言っておいた。彼女の母親には、うちが職業体験の一環として、子供たちにケーキ屋の職業を体験させてあげる。ボランティアをしているということを伝えてもらっている。私は何をすればいいんでしょうか？まずはケーキを箱に入れる体験をしてもらおうかな。お客さんが来たら、選んでもらったケーキを箱に詰めてほしいの。入れ方は教えるから、一緒にやってみましょう。わかりました。私の言葉に彼女は、喜々として答えてくれた。そしてクラウドファンディングは、順調に資金も集まり、目標の金額に達成した。これにより協賛してくれるケーキ屋さんたちと共に、私たちは子供食堂に子供たちのためのケーキを送ることができるようになったのだ。もちろんその日は、あかりちゃんにも手伝ってもらった。どうぞ、ケーキです。サンタクロースの格好をした彼女は、子供食堂に来た人たちに笑顔でケーキを配っている。そんな彼女に子供食堂に来た人たちはにこやかに声をかけていた。あかりちゃんも褒められるのが嬉しいらしく、笑顔でお礼を言っていた。いやー、無事にケーキが配れてよかった。子供たちもすごく喜んでくれたし、
やってよかったな。そうですね。協賛店になってくれたケーキ屋さんたちも、いろいろと手伝ってくれたし、すごく助かりました。お疲れ様です。ケーキを配り終えた後、私たちは控え室で、お互いにねぎらい合っていた。そしてサンタクロースの格好をしたままのあかりちゃんに、私はあるものを渡した。あかりちゃん、お疲れ様。いろいろ頑張ってくれて、本当に助かったよ。これ、ケーキの箱？そうだよ。あなたがサンタさんになって、お母さんに渡してあげて。私がサンタに？サンタさんとも相談したんだけどね。そっちの方がいいって話になったんだ。きっとその方がお母さんも喜んでくれるだろうって。お母さんにあかりちゃんからプレゼントできるよね。店長の言葉を聞いて、彼女は少し考え込んだ後、笑顔で力強くうなずいた。うん、できる。サンタさんの代わりに、お母さんにケーキ渡すね。そんな彼女を見て、私と店長は顔を見合わせ、微笑み合ったのだった。お母さん、おめでとう。クリスマスの夜、私は予約したケーキを持って、笑顔で家に帰った。ありがとう。今年も美味しそうね。ケーキを母は嬉しそうに受け取ってくれる。今年はたくさんのお母さんと子供たちにケーキをプレゼントしちゃった。みんな喜んでくれたよ。そうなの。お疲れ様。ごちそうもできてるわよ。うん。お母さんの特製シチュー食べるの楽しみ。数年前までこんな風に母とゆっくりとクリスマスを過ごせるなんて思えなかった。今では大好きなケーキを笑顔で食べながらクリスマスを楽しめている。少しでも恩返しができている気がして嬉しかった。そして今日私は小さなサンタクロースにクリスマスケーキを託すことができたのだ。私も少しは立派な大人になれたのかな。何か言った？なんでもない。あとはきちんと正社員になれたら最高なのに、と思いつつ、母と共に美味しいごちそうとケーキを食べながらクリスマスを祝った。そしてその1週間後、ある一組の親子がもみの木を訪れた。いらっしゃいませ。こんにちは。それは先日のクリスマスにお手伝いをしてくれたあかりちゃんと、もう一人大人の女性だった。手をつないでいるところを見ると、もしかして母親だろうか。あかりちゃん、こんにちは。先日はありがとうね。こちらこそありがとうございます。あかりちゃんが女性に目を向けると、その人はこちらに微笑みながら言った。はじめまして、あかりの母親です。クリスマスの際はケーキをいただいてありがとうございました。とても美味しかったです。はじめまして、ここで働いている本庄あずさと申します。あかりちゃんが精一杯手伝ってくれたおかげで、すごく助かったんですよ。ケーキはそのお礼です。そうでしたか。実はこちらのケーキがとても大好きなんですが、もう何年も食べられていなかったんです。だから久しぶりでとても嬉しかったんですよ。今までのクリスマスの中で一番幸せでした。それもこちらの皆さんが助けてくださったおかげです。ありがとうございました。あかりちゃんの母親は何度も頭を下げてくれた。よければちょうどこれからお昼休憩に入るので、お茶でもいかがですか？いいんですか？それじゃあぜひ。この店にはちょっとしたイートインスペースがある。店長が気を利かせてくれて、そこで3人で話をすることに。実は数年前に離婚しまして、それから仕事も忙しくて、なかなかお店に行くことができなかったんです。
この子がケーキをクリスマスプレゼントだって言ってくれたときは、本当に嬉しくて。そうだったんですね。もみの木の皆さんがお願いを聞いてくれたと、あかりが話してくれました。急なお願いにもかかわらず、ありがとうございました。この子、お手伝いが相当楽しかったみたいで、将来はケーキ屋さんで働きたいって言ってるんですよ。ここで働きたいの、すごく楽しかったんだ。笑顔で言うあかりちゃんに、私も微笑みかける。そう言ってくれると嬉しいな。私もあかりちゃんと一緒にお仕事ができて、すごく楽しかったよ。それから少し話をした後、二人はケーキを購入し、帰って行った。そして閉店時間になり、店じまいをしていると、店長に声をかけられた。あかりちゃんのお母さんと会えてよかったね。そうですね。これからもケーキを買いに来てくれるみたいですよ。それは嬉しいね。本庄さんが頑張ってくれたおかげだよ。それから、その後、突然店長から正社員にならないかという話があって、驚いてしまった。そのことを母に話すと、とても喜んでくれた。今回のことで、たくさんの笑顔が見れて、嬉しい気持ちになる。これからも一人でも多くの人に笑顔を届けられるよう頑張っていこう。そう心に決めたのだった。